マリリン・マックーはアメリカ合衆国ニュージャージー州出身の女性ボーカリスト。医師の娘として生まれ19歳の時一家でロサンゼルスに移住した。モデルとして活躍した後に歌手に転校した。1967年に結成したフィフス・ディメンションのリードボーカリストとして名声を得る。1969年にメンバーのビリー・デービス・ジュニアと結婚後はソロに転校。 夫とのデュエット曲、星空の二人では、全米チャート1位と、グラミー賞 R&B デュオアグループ賞を獲得した。1979年は、ニール・サイモン脚本、第2章の主題歌、アイ・アイム・オン・ユア・サイドを担当。83年は、初のソロアルバム、ソリッド・ゴールドもリリース。1990年には、ミュージカル、ラ・マンチャの男に出演。 リバイバル上演された、ハロルド・プリンス演出、ショーボートのジュリー役を、ロネット・マッキーから引き継ぎ、ブロードウェイミュージカルデビューを果たすとともに1995年から1996年まで演じた。また、テレビ番組の司会者としても活躍した。ありがとうございます。